おはようございます、皆さん。自己紹介。自己紹介。はい、そう。はい、私はエジさんです。私たちは、先に話し合うをしました。私たちの話し合うの結果は、一番体の健康のこと。体の健康のこと、とても私たちの生活に大切です。2番、精神衛生の健康、精神衛生ことです。精神衛生のことは、頭が言わなければならない。それでも3番は、精神衛生と体の健康は残高をしなければなりません。それでは人間の生活をどちらも大切だから、私たちは毎日、いい生活をしなければなりません。私たちはありがとうございます。ありがとうございます。